ハチビキカは、スズキモクスズキモクに所属する魚類の分類群の一つ。三賊からなり、ハチビキロウソクチビキなど訂生性の海水魚を中心におよそ15種が含まれる。ハチビキカの魚類は、インド洋、太平洋南西部、東部大西洋、カリブ海など、熱帯から温帯にかけての温暖な海に分布する。海底近くを遊泳する魚で、生魚は一般に、 水深100から400メートルの深みで生活する。鉢匹き科の仲間はやや左右に側平たした防水系の体型をしており、体長は最大で50センチメートルほどになる。体色は赤みがかったものが多い。顎を大きく突き出すことができるが、ほとんどの種類は顎の葉をかく。主上顎骨は後方に拡張し、口を閉じた時に全顔下骨に覆われない。 上手上蛇骨は、顕著に発達する。糞の軟骨は大きい。背びれの形態は属によって異なり、基部に達する、大きな切れ込みを持つ、八匹族、やや小さな切れ込みのプラジェジニエン族、独立した数本のトゲ状を介して、明瞭に二つの部分に分かれるロウソクチビキ族など、様々。背びれのトゲ状は11から14本、軟状は9から12本で、 尻びれは三とげ九から十一南情。尾ひれは二股に分かれ、ハサミのような独特な形状をとる。エラ上骨、椎骨は、それぞれ七個二十四個。八匹きは三属十五種で構成される。プラジェジニエン属の一種。本属の背びれはやや小さなくぼみを持つのみで、前後に分離はしない。ありがとうございます。